my temperature rise. She make me want suicide. I cry whenever she's twisted. Bitch call collect for the fee. Draining my money from me. Always right, I don't miss it. I keep losing friends and losing hours. I can't comprehend where I've gone wrong throughout my life. I've been sleeping in the skipping showers. Daylight's creeping in. Oh, yeah, yeah.今日買ったものを紹介しようと思います。まずじゃん、ディオール。ディオールはめっちゃ久しぶりに行ったんですけど、まずデパコス自体超久しぶりで、マキシマイザーのピンク持ってたんですけど、これも人気色だと思うんですけど、ブラウン02番を買いました。まあ、単体でもまあちょっとつくし、私は持ってるリップと合わせてつこうかなって思ってます。はい、これと、じゃーん、最近よく行ってるエレクトショップでリムワークのアイテムをなんと買っちゃいました。じゃーん、かわいい。ジャケットを購入しました。これ2色展開で、本当はブルーがあって、私はまあブルーの方が欲しかったんですけど、ブルーもソールドアウトで、オンラインの方も全色売り切れてて迷ったんですけど、こっちのブルーじゃない方を買っちゃいました。これファスナーが2つついてるので、下からこう開けてボトムス見せるのもできたり、イメージ変えたりできるので、かわいい。ボタンあるので止めて、こんな感じです。かわいい。購入品紹介も撮ってほしいっていうリクエストあったんですけど、1日にバッて買うことがないので、 Vlog でちょこちょこ購入紹介をしてるので、そこで随時秋冬で買ったものを紹介できたらなと思ってます。うわ、かっけえ、かわいい。こんな感じ。わお、あ、置けないわ。
く。いっちゃう。おう。何が違うんやろ。'Cause I don't see you in mine. Oh. A broken love and an empty smile. The kind of love that makes you say, "Oh, I." 今日買ったものを軽く紹介しようと思います。テロップで言ってたんですけど、本当は結婚式に着ていく。ドレスを買いに行ったんですけど、欲しいと思ってたもの見に行ったらなんとなくて、でそっから結構いろんな店回って探してたんですけど全然見つからなくて、
今日は諦めました。探してる途中で寄り道して買ったものがまず1個目が GU で、これ結構有名だと思うんですけど、ヘビーウェイトビッグスウェットパーカーのライトグレー、メンズのやつですね。私は M サイズを買いました。去年も黒を買って結構着てて、なんか違う色欲しいなって思う時にはもう全部売り切れてたので、ちょっと早めなんですけど買っときました。はい、まあ、あと撮影で使うのでライトグレー購入しました。と3コインズ、じゃーん、可愛くない？じゃーん、1を購入しました。このガラスで、このテラコッタっていうの、耐熱皿になるようなカラーで可愛いなと思って購入しました。で、母も言ってたんですけど、受け皿あるのに穴開いてないんですよ。ちょっとそこがちょっとハテナなんですけど、可愛いので買いました。で、最後行ったお店でサングラス買っちゃいました。一番今みたいなこの時期にって感じなんですけど、すっごい自分の顔に合ってて、ちょっとびっくりして可愛かったので買いました。愛媛でこれかけてる人いたら私です、多分。あとボツになった Vlog で購入してたお洋服があるので、それを今ちょっと紹介しようと思います。じゃーん、コート買ってました。なんと私の大好きなリムアーク、レインコートとしても使えるものなので、すごいなんだろう、シャカシャカしてるんですけど、これ超絶可愛いんですよ。リムのコート着てるだけでテンション上がります。こんな感じ。ちょっと下もブラックなので伝わりにくいんですけど、このコマでハイネックで可愛いんです。横もボタンで開け閉めできて、ボトムス見せたりもアレンジできて可愛いです。コートは今年もこれと、も高かったので、これとダメリの予約してたコートがあるので、それが今季の私のメインのコートかなって感じです。また届いたら紹介しようと思います。あ、I wanna let you in to my colored world tonight. As beautiful as it seems, I wish it were black and white. I wanna let you in where the chemicals collide and every emotion flares, lighting the midnight.